さんこんにちは。現代のもののけ姫ことまこです。ながらでラジオ、ながらじのお時間です。このラジオではテーマを決めてリスナーさんからのエピソードをいただいたり、フリーな質問をいただきながら音声のみだからこそできるお話をしていこうと思います。ながらでラジオなので、ぜひながらで聞いてください。録画でお送りしていますが、基本は編集なしの生放送感覚でお届けしています。最後に次回のトークテーマを発表しますので、ぜひぜひ最後までお聞きください。ということで、本日5月16日、私のお兄ちゃんの32歳のお誕生日、ただいまの時刻14時33分になります。今日はとっても天気が良くてですね、今日は私銃を持ってるっていうことを皆さんにお話ししたことあると思います。クレー射撃ですね、本物の銃を、散弾銃という銃を持って、的がこう出てきた的を撃ち落とすっていう、まあ、クレー射撃という競技があるんですけども、それを、まあ、怪我をする前からまず狩猟をするためにクマさんとかウサギさんをね、有害駆除として駆除したり、狩りをするために、まあ、銃の許可を銃の許可を取って、所持許可を取って、狩猟の免許を取ってというのを車椅子になる前に行っていました。銃の許可っていうのはですね、やっぱ銃刀法違反って皆さんこう、ね、ニュースとかで聞くと思うんですけど、それにならないようにしっかりとした試験を受けて合格して、ちゃんと持ってもいいよって言われた人、まあ、その試験だけじゃなくて、あとはその鬱であったりね、そういう精神的な病気がないかとかっていうのも検査しなきゃいけないし、あとは暴力的行為とか近隣住民とのトラブルとかがないかっていうのも、近隣住民とかにこう警察の方が試験するときに来て、周りに聞いて、この人に銃を持たせても大丈夫ですかっていうのを確認した上で銃の所持っていうのができるんですね。で、それって毎年毎年ちゃんと検査がありまして、その検査が今日は午前中、お父さんも銃を持ってるので、行ってきました。なのでクレー射撃っていうのは、大体普通にスポーツするにあたって資格がいるってなかなかないじゃないですか。皆さん普通にスポーツをすることができると思うんですけど、クレー射撃の場合はそういった資格がないとそもそもその競技ができないので、やっぱり人口っていうのは少ないです。昔よりは多くなったらしいんですけども、健常の人でも少ないのに、そこから障害がある人もやはりより壁が高くなりますね。狩猟は私も免許は、狩猟免許は車椅子で持っていられるそうなんですけど、まあ、私はもう地形的に狩猟はいけないので、狩猟の免許は返して、銃の免許だけを持っています。でもちゃんと車椅子でしっかり管理ができるかっていうのをチェックされた上で、銃を持ってるので、障害があるから危ないとかっていうことではありません。なのでパラクレー射撃というのがしっかりあって、車椅子の人も島根にいらっしゃるし、あとは切断系ですね、片腕がない、そっちの方が多いかもしれないですね。パラクレーって切断系の人、腕片腕ないとか指がないとかっていう方々が多かったりしますね。まあ、そういう感じで、で音がね、なかなかこう自分の地域というか私のお家の周りから市内の方に出てくるタイミングっていうのが少なくて、なんていうんですか、あまりこう外食をしないんですよね。外食するタイミングがないというか、なのでお店でラーメンを食べ、最近数年くらいラーメン食べてないよっていうから、ラーメンに弟その検査が終わったらラーメンに連れてってあげてとかっていうのを今日はしていましたね。はい。で、ツイッターの方でもお知らせしたんですけども、本日5月16日からボイシーという、まあ、ラジオの配信アプリというんですか、配信サービスを始めました。皆さんボイシーはご存知でしょうか？
5年くらい前から始まっているサービスなんですけども、まあ、本当にラジオですね、一人一人がラジオのパーソナリティになれるということで、そのアプリを使って、だいたい1本10分というか、チャプター1本10分なので、だいたい10分で終わる方もいるし、長めに話す方もいるしとかっていうラジオ機能があります。まあ、なんて言うんでしょうかね。ラジコはね、ああいう放送局のラジオのアプリだと思うんですけど、ボイシーとしては本当に個人の、まあ、YouTube のラジオ版みたいな、なんかそういうイメージで感じていただけたらなと思います。で、やっぱりいろんな人たちにいろんなお話を私は聞いていただきたいなと思ったので、普段 YouTube 見ないんだよねとかっていう世代の人たちとか、まあ、ながらじが大体一緒なんですよね。見る時間がなくて、朝ちょっとだけ、通勤時間に聞きたいとかっていうので、私はながらラジオをやってるので、まあ、それと似たような感じでボイシーも朝の10分私のお話を少し聞いていただけたらなと思います。で、またやっぱどうしてもながらラジはもともといる視聴者さんが多いので、障害のこととかそっちに偏りがちではあるんですけど、ボイシーの方ではもっともっと、なんていうんですか、別に障害あるなしとか関わらず、田舎暮らしの時ことであったり、山菜のことであったり、かやぶき屋根のことであったり、なんかそういった本当に暮らしの中での話題っていうのをお話しできたらなと。私自分で言うのもなんですけど 車椅子を除いたとしても、私のやっぱり生活環境とか生きてきた空間っていうのは、やっぱちょっと特別というかね、珍しい環境下に育ってるんじゃないかなと個人的には思ってるので、そういった話とかもボイシーでしていけたらと思います。アプリをダウンロードしなくても、私がいつもこうツイッターでね上げて URL クリックするとそのまま聞けるので、そこで聞いていただけたらなとも思いますし、バックグラウンド再生はアプリじゃないとできないそうなので、まあ、よかったらアプリをダウンロードしてインストールして、フォローしていただけたら嬉しいなと思います。他にもたくさんボイシーやられてるタレントさんであったり、まあ、起業家さん、結構ボイシーってさ、マインド高め系の人が昔は多かったけど、まあ、そうじゃなく、なんかお笑い芸人の人か、ラジオだけで、なんか、なんていうの、ネタをやるみたいなのとかやってるので、ぜひ聞いてみてください。はい、ということで、本日のテーマは、雨ですね。雨の日何してますかとか、どういうことしてますか、過ごし方を聞いてました。YouTube のコメント欄にください、書いてほしいので、結構オフィシャル LINE の方で、投稿して、オフィシャル LINE で LINE から送ってくださる方もいるんですけど、よかったらというか、よかったらというか、テーマ、トークテーマについてのお話は、YouTube のコメント欄に書いていただけたら嬉しいです。はい。ふくたんパパさん、まあ、今日のトークテーマではないですけど、ロコなお顔も拝見したかったんですが、お声だけでも聞けて元気が出ました、だって。最近でも私、老後な顔じゃないと思うんだよね なんか、昔のというか、別にギャルを卒業してるわけでもないし、もともとギャルだったわけではないけど、今の好きな系統が少し多分、大人っぽい系統が好きになって、なんか昔より多分、老後感はないし、足を火傷してから、足をやけどしてからというか、まあ、去年は足をやけどして、やっぱり夏を過ごせなくて、体をね、黒くなるタイミングっていうのもないんですよ。顔だけ黒くなって、なんか足白いっていうのも嫌だし、やけどには日焼けが天敵だっていうので、なかなかそのね、老後感がないんですけど、ちょっと今年はもうちょっとね、コロナもなんとなく、ウィズコロナみたいになってきたので、ロコをやっていきたいと思ってます。すいません、めっちゃ話しずれましたね。ふもさん、雨の日は本当に何もできず、休みの時は家でまったりでしたって。トラックドライバーをやっているので、仕事最中の雨は憂鬱です。まあ、確かにね、より疲れちゃうよね、運転が。まあ、パラつきだったらいいと思うけど、
土砂降りの時とかの運転って本当に神経使うなっていつも思います。全然関係ない話ですが、私は5月15日誕生日でした。まこさんからのおめでとうの言葉が欲しいです。だっておめでとうございます。まこさんお誕生日おめでとう。おいくつになられたんですか。すごいね。昨日ですね、何か誕生日パーティーはしましたか。おいしいもの食べましたか。パーティーパーティー。私は昨日、まあお兄ちゃんの誕生日会は5月のゴールデンウィークにね、めいっ子ちゃんとも近いから一緒にやったんですけど、また改めて昨日は寿司街道の寿司を頼んで食べましたね。ホマオスさんさん、雨の日は基本自宅でパソコンをしたり読書をして過ごしています。もし出かける場合は車椅子専用のレインコートを着用します。これからの梅雨時はやはり湿度も溢れていて、あれですねって電話来た。ちょっと止めます。はい、電話が終わりました。そう、レインコートの話ね。私さ、レインコート好きじゃなくて着ないんですよあれ本当に自分で漕ぎやすいんかなって思うし、じゃあって言ってレインコートを脱いだ後のそのレインコートはじゃあどうしたらいいんだとかね、なんかそれこそ蒸れるのも嫌だし、まあ、だから雨の日は極力出かけないようにしてるけど、本当にでも出かけなきゃいけないっていう時はもうちょっとおしゃれなカッパっていうの、レインパンツみたいなのを履いて、で上もユニクロのちょっとおしゃれ、まあ、自分のロゴを印刷したやつがあってさ、それをもう頭までかぶって普通に、まあ、カッパ、おしゃれなカッパ、おしゃれなジャージカッパみたいなのを上下着てるって感じですね。でまあだからそのパンツはパンツでそのままいけそうな感じのやつにしてるから、ちょっと建物に入ったら持ってきたタオルで拭いてあげれば、まあ、水気はすぐ飛ぶしっていう感じで、なんかあのレインコート私はあまり好きじゃないんだよね。いろいろ改良されてるコートも出てるけど、なんかどうしても使う気にはなりませんはい。 TO さん、雨対策、車椅子なのでポンチョの雨ガッパを着て滑り止めの手袋をつけて出かけます。だってやっぱりそう、みんなポンチョで、やっぱりどうしてもハンドリムがね雨で濡れちゃうんだよね。だからすごいハンドリムが濡れてる雨の日の下り坂とかは怖いなって思うし、坂道なんか全然摩擦が効かなくて怖いなと思いました。でも今私ハンドリム親指が当たる部分だけゴムにしてるので、前よりはまあ、下りは微妙だけど、上り坂はね前よりはちょっとグリップが効きますね。そう、緑川さん、そうか、博多どんたくをのお祭りを懐かしくて見てました。だっていいね、博多どんたくやったのかな。それ九州のニュースなんかさ、東北には全然来ないからね。いいですね、来年は。まあ、地元のお祭りもそうだし、いろんなお祭りがきっとまたより復活すると思うので、お祭り巡りしたいなと思います。はい、なおさん、1週間早いですね。だって確かに早いですね。すごい今回はいろんな好きなアーティストのこと書いてくれてたんですけど、次回のコメントの方だけ読みますね。自分は偏頭痛持ちではなく、天気が悪いと頭が痛い感覚が分からなかったのですが、最近天気が悪くなると転換発作が起こりやすいので注意しています。なるほどね。この経験から天気の変化が体調に影響する感覚が分かるようになりました。だって天気の変化はヘルパーさんやリハビリ士が来れないとか、その日のスケジュールに大きく影響するので、すごいスケジュール変更があるんじゃないかなって考えながらやってるっていうことですね。そう、偏頭痛持ちの人とかもそうだけど、私も、まあ、それ偏頭痛は持ってないし、なかったの、20歳くらいまで。偏頭痛とかそういうのはないんだけど、20歳の時にね、信号待ちしてて後ろからドーンって車突っ込まれた時があってさ、軽くムチ打ち状態になったんですよ。でもなんかそこまでムチ打ちをすごいなんていうの、大変なものだと思ってなくて、あんまりしっかり
整形外科というかそういうのにも通わなかったんですね。でもそこからやっぱり雨の日とかすごい首が重くなるっていうのを感じるようになりました。だからいろんなこうね、後ろからドンって当てられた人に聞くとやっぱり同じような症状がみんな言うので、やっぱムチ打ちと気圧の変化って大変で、もっともっとちゃんとしっかりムチ打ちを治しておけばよかった。治るのかわからないけどね、なんかもうちょっと治療をしっかりしておけばよかったなと思いました。はい、スティリマンさん、こちらは夏ですね。だってインド、こちらの雨シーズンは梅雨ではなく雨季と言います。夏の後は雨季です。だって、まあそうか、そうだよね。スティリマンさんは雨が好きですと。雨声が聞くと何か素敵な感じがします。だって、だその雨声を聞きながら家で仕事したり食事をしたり映画見たりしてるんだって。素敵ですね。なんかやっぱりこう海外の人の感覚ってすごい、なんていうの、やっぱ日本の人よりちょっと深い考え方というか感じ方がすごいナチュラルな考え方するなというふうに思います。だし、それをちゃんと言葉で表現するし、気持ちを伝えようとするっていうのが、なんか日本とはまた違うなと個人的には思いますね。まあかといってやっぱり雨季は嫌ですけどね。 旅行に行く時とかは、海外ね、海外旅行行く時とかは絶対やっぱり雨季が被らない。自分たちが例えば6月に旅行に行こうって考えた時に、雨季じゃない国からまず探す、で、あ、ここだったら行きたいなっていうやり方をしてますね。本当に海外の雨季ってスコールもすごいし、ちょっと旅行するにはなんか大変だなと思いました。はい。木村さんは誕生日が6月なんだって。梅雨真っただ中。誕生日の頃に咲くからなのか、花の中で一番紫陽花が好きです。だって紫陽花の中でも雨に濡れている紫陽花が一番好きなので、窓越しに見ながら時には本を読んだりテレビを見たり YouTube を見て過ごしてます。だってさ、ね、私さ、あれどのタイミングだっけ、あれすごいツツジが好きなんだよなって言った時あったよね、なかったっけか。めっちゃツツジが好きでさ、アジサイはでもあんまりなんかね、咲いてるところ少なくなったのかな、なんか見る機会が少なくなったなと思いました。でも確かにアジサイはなんか雨に濡れてる絵が綺麗だね。で、その雨が濡れた状態でのちょっと日が差した感じっていうのもすごい綺麗だなと思います。きなこもちさんは、車椅子になる前は雨でもバイクで走り回ってたな。だって考えられない。 5年ほど前には台風が来る中を段まで行ってたことを知り合いに発見されて、あ、ストームライダーね、なんかそんなのありましたねと一時期呼ばれて、台風シーズンになれば未だにバイク仲間では話題になります。だって今は DVD 鑑賞してる。だってさ、楽しいの？雨の中バイクして楽しいの？ すごい思う。私バイクの免許はないんだけど、その前も言ったけど原付とかはたまに乗ってて、原付でさ、こうなんていうの、走ってる時に虫さんとかすごい飛んでくるんですよ。田んぼ虫とかコガネムシとか、それが少し当たるだけでも痛いの、威力があってね。だから雨に打たれるって多分相当まずそもそも痛いと思うんだよね。だからもう全然走りたいと思わないんだけど、まあまあ本当のバイク好きっていうのはそうなんでしょうね。でもよくやっぱそういうところで事故を起こさずにいたなと思います。はい、まあ、こんな感じで皆さんから雨の日のお過ごし方というのを今日は聞いていきました。ね、梅雨がもうそろそろ6月後半で入るということで、でも7月中頃、まあ、約1ヶ月あるかないかくらい、3週間くらいでは全体的には明けるんじゃないかと。だから今年は結構梅雨が明けるのが、梅雨が短くて、
猛暑、そして猛暑、毎年猛暑やないかいと思うけどね。猛暑の日々が多くなるそうです。皆さん、お体に気をつけてお過ごしください。ということで、お体に気をつけてということなので、まあ、季節の変わり目でね、風邪ひいたりする方も多いと思いますが、皆さん何か健康のために気をつけていることってありますか？というのを次回のテーマにさせていただきたいと思います。まあ、車椅子の人とかで言えば、やっぱ運動不足になるので、こういう運動してます、こういうトレーニングしてますとかでもいいですし、まあ、あとは、例えば便秘になりがちな人であったら、ヨーグルト、こういう、このヨーグルトおすすめですとか、こういう食物繊維とった方がいいですよとか。ね。結構世の中健康志向になって、より健康志向になってきてるなと思うので、皆さんの健康のために気をつけていることっていうのを、ぜひ次回のトークテーマにしたいと思いますので、コメント欄にどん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 書き込んでくれたら嬉しいです。はい。ということで、そろそろお時間になりましたので、また次回お会いしましょう。ではまた、バイバーイ。